弁護士一ノ瀬凛子スリ大好弁護士なんて言っても貧乏暇なし、ね、久子さんは預かり金詐欺に引っかかったんです。ばあちゃんの金これが取り返してから。君は殺人犯になるのよ。大輔のことを助けてあげてください。僕にできることがあれば言ってください。僕たちは同志です。殺人容疑に詐欺集団ね。この子信じれます？法律は弱い立場の人たちを救うためにあるんです。弁護士久子さんと斉藤さんからあなたを助けてほしいと頼まれました。取り調べではずっと黙秘を続けているそうですね。何か不安に思うことがあるなら私たちに話してほしいんです。黙秘を続けたら君は起訴されてしまうかもしれないよ。君は殺人犯になるのよ。俺はやってない。何なんですかねあの態度。一度も目を合わさなかった。久子さんや雄三さんが信じたい気持ちは分かるけど本当に彼はやってないのかな。何かある。ええ、大輔君は高校を卒業してからこちらに。ええ、弟子にしてくれってそう言ってここでの暮らしが始まりました。よろしくお願いします。早く一人前になってばあちゃん楽させてあげたいんです。じゃあ案外厳しいぞ。頑張ってね。はい。性格も死んだ父親そっくりで素直で真面目なやつなんです。客の評判だってよかった。なのになんてこんな理由。君が黙秘を通す理由を考えてみたんだ。理由なんかない。そうかな。君は何かを知ってる。君は横田を殺していない。君は嘘をついてないけどね。大事なことを話さないのは嘘をつくことと同じなんだよ大輔君。君は誰かをかばおうとして黙秘をしてるんじゃないの。そして大輔君が私の心の支えでした。あのさ、うん、あのなんで二人は結婚しないの。ない結婚。結婚だよ。いや、二人お似合いだと思うんだけどさ。何言ってんの。何照れてんの。何言ってんだよお前。嘘。あれか、友情さんにはまだ早いか。何言ってんだよお前。俺よりでけえ茶碗で呼びたいがって。いやいやいや、ごめん、これ食べるの。あなたや大輔君の笑顔を見ていると何もかも忘れられそうな気がした。